丸森町では昨日、塾を利用する中学生57人と保護者が出席して開塾式が行われました。学習塾は町内の中学生を対象に町が大手学習塾と協力して設置しました。丸森中学校北校舎に設けられる学習塾では放課後にタブレット教材を使用して英語と数学を週1回ずつ無料で学ぶことができます。自分の町に学べるところができて私もとても嬉しいと思います。期末テストとかもあったので今日帰ってきてすごい点数悪かったのでそこを直して受験の時に行きたい高校に行けるようにしっかり勉強していきたいなと思いました。丸森町は授業内容を先取りした予習型の学習を通して生徒の学習習慣の定着と学力向上を図っていきたいとしています。学習塾は今日から始まります。